んでね。頑張るよ。あなたにこのドレスをプレゼントするね。特別な効果がついたよ。始まるよ。アイドルを選んでね。アイドルカードを持っていたらスキャン口にかざしてみてね。お友達のアイドルを選びたいときは「友達から選ぶ」のボタンをタッチしてね。共に頑張りましょう。アイドルのコーデをする？セルフプロデューススタート。トップス、ボトムス、シューズ、アクセサリーの4枚のカードを。私の愛しきブランド、ゴシックビクトリア。このステージぴったりだね。ゴシックビクトリア。スペシャルコーデ、ゴシックビクトリア。このステージぴったりだね。アクセサリーの効果もついたよ。このひとときの魂を込めて。このメンバーで頑張るよ。これはフレンズフィーバーに期待できるね。頑張ります。メイクアップタイム。メイクをバッチリ決めちゃうよ。最後の仕上げ。メイクアップ。オーディションスタート。リズムマークと同じ色のボタンを押してね。アピールチャンス。ダイヤを全部タッチしてね。ミスティックゴーゴー。さすがです。鳥かごを怖がってた小鳥は何も変えられやしないと泣いてばかりいた。次は緑だよ。次は倒したよ。まだまだいくよ。アピールチャンス。ダイヤを全部タッチしてね。ミスティック頑張れ。さすがです。乗ってきた。倒したよ。次は緑だよ。次は倒したよ。
私たちの思いを合わせよう。ダイヤを引っ張って上に飛ばしてね。これは素晴らしい。アイカツカードにしたいドレスを選んでね。カードにするモード、このドレスで決定。アイドルを選んでね。ポーズを選んでね。背景を選んでね。アイカツカードをデコってね。好きなフレームとデコをカードに重ねてね。続けてアイカツカードを変えるよ。アイカツカードを買いたいときは下画面でドレスを選んでね。もう少しで完成だよ。プレミアムレアドレスが残っているよ。買うならお金を入れてね。